まあ、せっかく明日はそんなに朝早くないから授業をね、もうちょっと進めていくか。よっしゃ、行くぜ。あと30分くらい。オブザベーションタワーセキュリティ。バーサルスタジオのなんかアトラクションみたいな感じ。何をすればいいんだろう。さっきのやつ見てくるかな。これいい。座れる。生きてる。What was that?グラフィックは本当に綺麗ですね。まあ、こういうソフトはね、綺麗なグラフィックでやってこそだよね。臨場感が出てしまうから。侵食されてんだな、なんかこういう機械みたいな。若干なんかエイリアンっぽい気がするけど、まあ、深海だから宇宙ではない。なんか生きてるんじゃない、あそこにいるやつ。なんかエネルギーを吸い取ってる。電力を供給源にして動いてる。話せる。どうも。Hey, can you hear me? パワーをやっぱ吸い取ってる。あら。だってこれしか俺今できるアクションがない。
死んでしまうのかな、これを取ったら。いやー、なんかちょっと分かんないけど取るわ、とりあえず。I need it. Why? I was okay. I was happy. あら？死んでしまった。なんでこれみんな自分、これ主人公さ、今自分の姿を見ることができないけど、自分もこういう姿に なってるってのもしかして。いやでもさっき手普通だったか。みんな何これ、こうやって連れてこられた人たちなのか。ここツイッター、何か見られるのとかないのか。これはいじれるようになった。何を意味してんだこれ。 S1 と S、 ボタンが3つあるんだけど、何これ、どれを押せばいいんだ。エラー、なんか闇雲に押したら何か、あ、扉をとりあえず開けたいから、なんかなんかちょっと字が汚くて読めないからこれ使うか。あれ、どう使えない。 Don't touch the structure. Can't confirm its effect of wow. Issues that need more to see. ここ開けたいんだよね。このまま戻ってくるんだよね。じゃあどれか押してみっか。どうしよう、どれ押そう。1番、2番、3番。俺2番好きだから2番でいこう。はい、あれ何も変わらない感じです。あ、早かった。え、待って、ここは何でしょう。どういうことだ。あ、これでいいのか。全部オフラインだな。あ、一つだけオンライン。What's happening? Hello, is there anyone there? Hey, can you hear me? I hear you. Absalom, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name?I'm Simon Jarrett. And what are you... Oh, damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer.
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. でも人がいるんだ一応まだ。 この惨状だから誰もいないんだろうなと思って、意外と人はいるっちゃいるんだ。さあじゃあ行ってみますか。特には他に見れるものとかない。これとかも見れないな。全部エラー。コミュニケーションセンター。おお。 場所なんだ。なんか地下のなんかエネルギーがなんか変えていくのか、エネルギーを。プレッシャー。はあ、すごい場所だったもんね。ただの研究施設じゃないのこれ。巨大なエネルギーが何かを生み出してる施設。 海底下落ちたらこれ一発で死んでるでしょ。いやーなんかホラーっていうよりすごいアドベンチャー。こっちは行けない。ここから降りられるよね。 上に行けって言ってたけど俺下に行っちゃった。周りをぐるっと回りながら周りを見せるとなんかいるよ。これ明らかに嫌いよ。機械 これはまだ飛ばなきゃいけないのか。
からこっち来てるよね。しゃがんでいけばいい。
誰かいた形跡がある。さっきの人か、さっき電話の話。この中も侵食されてる。わかんないそうだって。パスワードわかんないね。こっちかな。いや、パスワードわかんないね。どっかにあるんだろうね、手がかりが。赤のとこは開かないのか。いや、覚えられないわ、こんな今見ても。海底にはこういう金属の金属生命体みたいなのがいた。ここにブラジャーが干してあるってことは女性がいたってことだよ。パスワードは分かんないから開かないな。これをいじったら上に行けるようになるのか。これはコミュニケーションルームか。ちょっと待ってよ。こっちもなんか行けるし、パスワードとか分かんない。でもいろんな場所行けるね。こっちも行けるし、こっちも行けるし、こっち行けばいいと思います。さっきの絵みたいなやつパスワードもないよね。パスワード的なものは何も書いてない。ないから、じゃあ順番、じゃあちょっとこう上行く前に回ってって、ちょっと最後にこっちから行くか。ここは何なんだ。オークショップ。お、武器とか全部ある。
Look at him, he's dead. He's dead. カールっていう人が ID0722 これを打てばいいのかもしれない。Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. We're ready to go. I really hope we didn't mess anything up. I don't want to have to come back here again. Relax, it's over. We're going to Theta. Maybe we should seal more blocks. I don't trust the helpers to let this place run in peace. We've sealed everything. Everything from the barracks to the comm center. If anyone ever sets their foot here again, they're gonna have a hell of a time getting around.気がしてきたんだけど、先にちょっと向こう行ってみようか。じゃあ0722を打ちたいんですよ。Production has been secured. We have sealed off factories to keep the plant running. All super floor systems have been turned on. If anyone ever has to return, know that the power flow regulator is hanging on by thread. If you flip the switch, it's probably a no turning back situation. We are out of here.シャットダウンしなきゃダメだった。あはー、なるほどな。まあ、ちょっとコミュニケーションはことここか、今ここに行くから。ここはどの道、今はこうやって動かしたとって、ああなるほどね、ストレッチルームしてて、This black box is a precision instrument designed to observe your overall condition. It measures a wide range of data from body temperature to brainwave activity. This information is constantly relayed to person to warden unit, so the station can provide you the appropriate
climate for every situation. For optimum performances, please follow the out-injector instrument instructions carefully to make sure the implant is properly applied. これを読むために俺はここ来たのか。なんかパスワードなんか書いてあったのか書いてないの。これを主人公を埋められたってこと？あの実験で。おっと。いや、取るだけ。これをなんかのこういうものを脳に埋められて、あの実験で遠隔操作的なことをされてるのか、この主人公は。科学者たち。こんな世界は実は存在しない。これだけか。なんかもう手がかりがあると思ったけど。そしたらもう一個パソコン使いたいから。まだなんか人がいる。じゃあちょっと待ってこっち行ってみようか。いやでもせっかくだからまずこっち先に終わらせてから。こっち行けばいいんだ。上か。ちょっとこっち行って。これはシャットダウンするんだよね。ああ、やっぱこれはそういうことなのか。このなんか金属生命体みたいな、これは機械からこうエネルギーを吸い取ってるって感じか。こっちなんか今行けたっぽい気がして。行けないか。あと1個だね。0735。ちょっと忘れないうちに、あ、さっきと。そうですね、さっき。0735、0735、もうすぐ忘れるからダメだ。すぐかな。そこがここ空いてる。0735。なんで。嘘だろう。0735も見てる場合じゃねえじゃんこれ。
こ行け、向こう行け、こっち来るな。なんて、ここずっとウロウロする感じ、もしかして。こいつ見てる場合じゃないよね、明らかにね。見えたらバレるよね。画面がもうさ、こんな感じになってるからさ。これ後で読もう。パートパート。でもこう言ったからいいや。一応ちょっと。パート。
食らったらもうずっとこうなんだろうね。なんか真っ赤でしかもゆらゆらして。なんか向こうでなんかあるよ。ダッシュしたら足音でバレそうだな。これ何？あ、ここのレバーも。いや、特にもうやらなくていいのかな、ここは。コミュニケーションルーム開けられたから。一発攻撃食らうと、操作しにくくてしゃあない。あいつどこ行った？どこ行った？チャンス。持ってきてんじゃない？これ。チャンスじゃないじゃん。チャンスじゃないじゃん。え？バレた？なんでこっち、こっち来なくていい、こっち来なくていい、こっち来なくていいっつうの。あ、終わった。だからよいしょ。おっと行くと見せかけてこっちに来てくれる。ポイント来たらいいか。はい、クリアってこれ。リストアします。なんでだ。方法とかってないのか、これを。あ、エキセットすればセーブになるんだ、自動的に。じゃあとりあえず今日はここら辺で終わりでいっか。だね、セーブされるみたいだし。セーブ&エキセット書いてるもん。だからセーブされるんだよね。はい、セーブされた。よし。あ、そうなんだ、これ自動セーブされるんだ。いやー、ということで、相馬、とりあえず序盤の方の最初のチュートリアルから
最初の方ね少しやってみたんだけど、予想以上に、まあ、これはなかなか英語の勉強にもなるし、まあ、まさにこう新感覚って感じだね。今まであまり体験したことのないような世界観。まあ、じゃあまあ序盤の方だからどうなるかってのは分からないんだけど、これからね相馬の結構面白そうなので、しっかり翻訳していきながら続きの方をやっていきたいと思います。ってことで今日はまあこれ結構やったな、1時間半くらいやったんじゃないかな。終わり。